が焼きネギと鴨のロースでございます。じゃあドレッシングつけてお召し上がりください。お作り置いておきますね。お作りご紹介させていただきます。一番上がカンパチ、右下がシリマグロ、左下がタイでございます。特製の手で召し上がりください。
タンでございます。器が大変お熱いのでお気をつけくださいませ。みぞれがけでございます。本日は鈴木を使用しております。お楽しみください。石このお茶漬けでございます。オリジナルブレンドのコーヒーです。この場所には安食にゆかりの塩釜がございます。ここで安食では都会の三色太夫によって過酷な塩汲みを強いられたとされております。浜の上にあります文学にはその三色太夫の小説の一節が刻まれております。今日は何かご覧になられますか？マイルとドリップパックセットアフタヌーンですね。6780円お願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございます。宮津市と舞鶴市を結ぶ由良川橋梁を速度を落としてゆっくりと渡ってまいります。こちらの橋梁、普通列車は徐行いたしません。観光列車だけがゆっくりと渡ってまいります。土木合体制度と土木遺産に認定されました。また百人一首で曽根義貞が由良の塔、話題の森と恥に変え、行方を知らぬ恋の道となそれはもう由良の塔はこの過去に言われています。新宿本部の右手が由良川、左手が海妹です。
列車はちょうどそこを通ります。お待たせします。列車は支所駅にて停車しております。青松号ではアテンダントによる沿線案内や車内販売を行っております。ご乗車ありがとうございました。